ニコエミチャンネル。動物園行く？いい。あら、ほら行っちゃった。ニコって書いてあるよ。見て書いてある。明けましておめでとう。人が遊んでるぞ。大きいね。女の子だって寝てるね。おはよう。ダンボだ、ダンボ。ママバイバイ。シュー。上手だよ。あら、バイバイ。ポンポンポン。そうそう。ママに会いに行く人。はい、じゃあ、ニコちゃんと海原くん。何？今日ママは？ママは今日お仕事だよ。今日どこ行きたい？動物園じゃない？動物園行く？行く。行くしたはーい。行くよ。レッツゴー。レッツゴー。なんかいた。こんなんだけど。あ、フラミンゴさんいた。あ、パンダさん。レッパーフになっていい。あら、ほら行っちゃった。レッサーパンダの名前書いてある。あ、ニコいるじゃん。ほら、ニコいるじゃん。これニコって書いてあるよ。ニコって書いてあるよ。こっちエミだ。そう。ほら、これ春の旗だよ、これ。これエミだよ。エミって書いてある。子供は無料なので、大人だけチケットです。行こう。新しいね、レッサーパンダの名前、ナナコって言うんだって。ナナコ？この子何なの？そう、ナナコの缶バッジとかあるよ。日本平動物園冬の動物園祭り1月の12日まで開催中です。いいじゃん。ニコとエミ。ナナコだって。ニコってどっち？あ、ニコとナナコだって。2026年のフォトスポット、今年は馬年なので馬のフォトスポットです。はるくん上手。ねえねえんとこ行って。いくよー。明けましておめでとう。ピース。お願いします。ナナコ。お名前はそこに書いてあるよ、ニコ下に。懐かしい動物のもの CD 館100円で聞けるのかな。こっちにもいたかな。こっちはチュリナ、テト、アマちゃん。ウキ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 。あそこにもいたね。葉っぱ食べてるね。ピーチピーチ、レンゲ。いるね。ブジャンブジャンジャンでる。ウキウキ。人が遊んでるぞ。パパ押して。いないね。下にいる。下にいるって。どこに？あ、いた。ボールが浮いてる。回る？来たね。おー、すごいすごいすごい。はるかすごいね。おお。あら来た。大きいね。トラさんどこだ？探してちゃんといるよ。どこだ？パパの方は上では上。なんかちょっと動いてるの見える。そうそうそう、上にいます。アムールトラののぞみちゃん。女の子だって寝てるね。おはよう。下べらかわいい。今日外にいるのはギルくんだって。あそこにいるよ、ガー上に。ほら来てくれよ。あったかいから寝てんのかな。おやすみなさい。こっち来た。あ、ダチョウいるよ。ね、ほら。
チュンチュンしてる。はるくん乗れるかな。ねえねえ乗っけてあげて。お、いいじゃんいいじゃん。自分でやりたいんだ。すごいじゃん。やった。はる、フィッシュ。いいね。エミくん今度だよさ。かっこいいじゃん。はるくんも疲れたでしょ。お菓子休憩する？今エビ食べてるね。アベエビだね。エビだじゃ。アベでしょ。エビだじゃはるか。ダンボだダンボ。わあ風がすごいね。ご飯食べてるね。ダンボバイバイって。ママパパ。ダンボあこっち見てる。バイバイ。元気でね。おおなんか飛ばしたで今。なんかいるかな。見てこよ。ねんねんしてるね下で。バキバキー。うわ。いいね。3、2、1、シュー。誰の耳だって。あ、それ山嵐さんだって。あ、それ。あ、そうそうパンダね。マレーバッグ。マレーバッグ。それは？ウキウキやって。フライングメガドームだって。鳥さんのお家だって入ってみよう。ねえねえんとこ行ってごらんはる。お、フラミンゴさんいたね。フラミンゴさんいるよ。たまにここね通るから気をつけてね。あ、鳥さんいた。おお、すごいいっぱいいるね。見て。うお。うお。上なんだよ。エミ。わあ。すごい。すごいね、飛んだね。こんにちは。ほら。すごいね、上手だね。すごいじゃん。ね。上手だよ。暑いのかな。はるか今日聞いた？うわ、そっちだね。頑張って。どうやって降りるの？すごいね。気持ちだって降りれば大丈夫だよ。本当だね、ニコ。どうやって降りるんだろうね。気持ちだって見て。おお。本当に降りてる。もう出てきちゃったね、写真から。ニコとエミハルは葉っぱ拾いを始めました。お家あった。大きなあった？お家があった。今ちょうど半分ぐらい来ました。レッツゴー。すごいね、コウモリいっぱい飛んでるね。ほうほう。ちゃんと水入ってるよ。いってらっしゃい。はるバイバイ。はるバカ押してごらん。いってらっしゃい。はるくんどこ行く？スーパーですか？はい、いってらっしゃい、バイバイ。違うよ、浜名湖パルパルだよ。かっこいいじゃん、バイクじゃん。はるの好きな消防車だ。ねえ。はるくんボタンポンポン。あ、ねえねえ上手。あ、はるも上手。頑張れ頑張れ。
いいよいいよ。はるくん17、ニコ34、ニコの勝ち。ゲームの勝ちでした。楽しかった？今日はもうおしまいだよ。パパいで。みんな乗れるよ。いってらっしゃい。はい。発車します。はい、打ってください。はい、打ってください。はい、離して。パンパンパン。パン。さあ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 。どうだ？イエーイ。あら上手じゃん。押してごらん、ギューギューって。鳥さんいた？あ、ここにいるじゃん。鬼大橋。はい、自然を楽しんでみて。いいか。怖いの？ヒゲワシだってある。ピンポン、パパ当たり？ピンポン。ヒゲワシがいるのは日本平動物園だけだって。大きいヘビだね。車戻ってきました。ナゲットが6個あるね。美味しいした。これも美味しい？ママも。じゃあ、家帰る人。はい。ママに会いに行く人。はい。じゃあ、家帰りましょう。バイバイ。見てくれてありがとう。チャンネル登録よろしくね。